好きなんだ。オタクくんのこと好きなんだよ。初めて見かけた時からなんかいいなって思ってたんだ。それからオタクくんのことを毎日目で追うようになって、同じクラスでよかったな、幸せだなって思うようになったんだ。アーシ、こんなに幸せで甘い気持ちになったの初めてだよ。そのうちにこれが好きってことなんだって気がついて、そうしたら急に胸がキュンキュン締め付けられて涙が出てきて、もう好きな気持ちが止まらなくなっちゃったんだ。学校でオタクくんに会うたびに、ふとした瞬間にオタクくんが笑うたびに、どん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 好きになっていくんだよ。もう苦しくて死んじゃいそうだよ。ねえオタクくん、アーシの胸に耳を当ててみてよ。ねえ聞こえるでしょ、アーシの気持ち。オタクくんを思う切ない気持ちが胸の奥でこんなにドキドキしてる。うう、しくしく、やだ、また涙が溢れてきちゃう。もう一秒だって我慢できないよ。オタクくん、一生分の勇気を出して伝えるね。オタクくん、好きです、大好きです、アーシと付き合ってください。嫌に決まってるだろバーカ。お前みたいなチャラチャラしたギャルと付き合うわけねえじゃん。いっつもでけえ声で騒いでうるせえし、安物の香水でくっせえし。何？そのケツが見えそうな短いスカートとか缶バッジとかさ、かっこいいとでも思ってんの？ダッサ。てめえには頭の悪そうなギャルって印象しかねえわ。そもそもてめえとは話をしたこともねえし、何突然告ってんの？頭おかしくねえ？俺がオタクっぽい見た目だからってバカにしてんの？こいつならいけんなとか思ったの？なめんなよ、下半身デブ。てめえと付き合うくらいなら大根とでも付き合うわ。泣かせたな。つむぎちゃんを泣かせるやつは僕が許さないのだ。